はい、どうも皆さん、おはこんばんにちは、たかぽんです。ではね、続きを、前回のね、続きをやっていきましょう。さあ、ここでよ。なんか出てきそうだね、さすがに、そろそろ。こう見るとさ、何これ、何これっていうレベルだよね。もうこの世のあれじゃないよね、植物じゃないよね、見た目が。お、トットじゃん。テスのこと、なんて言っていいのか。これからのルールだ。テスの話はするな。二度と。お互いに過去の話はやめておこう。それと、お前の症状については誰にも話すな。行かれてると思われるか殺される。あともう一つ、俺が指示したら指示した通りにやれ。いいな。うん。行ってみろ。あんたに従う。そうだ。何キロか北に町があって、俺に借りがあるやつがいる。車が手に入るかもしれない。わかった。じゃあ行くぞ。ほら、あそこだ。さあ、こっちの方が近い。リンコリン。うわぁ。ん？別にただ、こんなの見たの初めてだったから。森のことか？うん。森って初めて。森っていいね。すごいね。ここもすごく綺麗だ。なんかさっき地下にずっといたから、自分で連れて行けるなら俺たちに預けないと。怪我は治ったかもよ。怒らせる気はないが、そもそもあいつがまだ生きてる保証すらないんだ。あの人は本当にタフだよ。関係ない。どうせ町へ無事に戻るのが難しいんだ。俺も町へ戻れるならそうするさ。これ行くんじゃなく、違うな。何あれ？ん？おっと？綺麗だ。ここら辺にもアイテムが落ちてるのかな？さっき落ちてたってことは。あそこに門があるな。あ、有刺鉄線が。閉まってるよね、ここ。ダメか。よじ登る。ダメだ。うん、有刺鉄線がある。有刺鉄線あるね。諦めよう。ねえ、見て。うん。ホタルだ。これ本物だよ。ああ、分かってる。そんなに珍しいのか。ごめん。一瞬見とれてた。登れないだろ、こう。登れる？
上から見てみよう。登れる。うん、おパイプじゃないか。パイプより強力だなこれ。ハサミあるぞ。打撃用武器の強化。打撃用武器を強化すれば敵を一撃で倒すことができる。強化された武器は使用回数が限られる。一定回数使うと壊れてしまう。あ、3つ四角3つで3つで1個分1回分なんだ。あ、これ登れない。奥行きたいけどね。こっちも閉まってるでしょ。ああ、ちょいこれを使うんだよね。よし、ここに置いといて、こっちからも当て取れるでしょ。おお、取れる取れる。よしよし。よし、行こう。OK？ なんだ。お前か。いつもどこで会うの？教会か？場合による。学校？ここ来たことないんでしょ。ここに住んでるのは知ってたが、直接会いに来たのは初めてだ。あの煙、ビルだと思う。だといいな。なら、確かめに行かないでね。あ、あそこの煙のこと言ったの。そうだな。あ、なんかある。レンガとハサミとこれぐらいか。敵は見当たんないね。こっちだ。気をつけろ、高いぞ。ん？敵の声聞こえたような気がしたけど、気のせいかな。ならこれ持っとこう。クリック書いたとき用だけどね。便利だからね。ここ閉まってるな。ん？こっちから開けるのか。あ、反対側から塞いでるのか。ねえ、持ち上げて。ダメだ、やめといた方がいい。私は持ち上げらんないから、そうするしかないでしょ。うん、よし、こっちだ。足を出せ。いいか、ここを開けるだけだぞ。分かってるな。うん、任せて、うん、おい、落ち着け、うん、よし、うんうん、やった、じゃじゃん、ナイス、やったな。どうも。ねえ、友達から車を借りたとして、その後は？そうだな。敵がいないの？あんたの弟のこと？しかもあいつは元ファイヤーフライだ。情報を持ってる。わかった。かなり遠くに住んでるから車がいる。強制避難って書いてあるけど、どこへ逃げるのよ？それはな、隔離地域だ。感染者が現れる前にニュースを知った場所だよ。奇跡的に。はあ、辛いね。何もかも置いていかなきゃいけないなんて。マシな方だ。何かあるかな。うわあ、ねえ、ちょっと見て。ん？何？何を見てるんや。街にあまり出たことない感じだよね。あ、これ取れるんじゃない？おお、弾じゃん。
いろいろアイテムあるね。クソ感染者どもが教会のアジトのすぐ近くまで来てやがる。また周辺で罠の抜け穴になりそうなところを修復しなきゃいけねえな。クソ感染者か。おお。歯車10個分。なんか悲しいよね。何が？なんだ。うわ、びっくりした。トラップか。今の何だったの？きっとビルの仕掛けたトラップだ。お、アイテム。その人おかしいんじゃないの？おかしいなんてもんじゃないな。一体どういう人なの？ビルは密売してた時の仲間で、調達係だ。会う前に吹っ飛ばされなきゃいいけど。気をつけて移動すれば大丈夫だ。トラップがあるってことかなら気をつけないと死ぬな。解除できる？これワイヤーがあるだろう。あれに触れないように動けば大丈夫だ。なんか空き缶と平気なの？やっちゃった感が半端ないよね。この見に行こうとしたらやらダメージ受けるっていう。やっちゃったね俺。びっくりしたよ。おっと、クロスボウ。弓が得意なのらしいな。違う違う。よし。よし、じゃあちょっと今回はこの辺で終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。次回もお楽しみに。